あのね、ラッキーってね、すごいね。言っていただきました。ハードコアジュニアは、俺の中で、これもね、ジャンキーってね、こうじゃなくて、子供であるんだよ、子供は。次の日を体験したんですか？はい、しました。マージャです。私、麻雀大好きアシスタントの渚です。よろしくお願いします。そしてこんにちは。あの焼肉屋にハツと一緒に行くとですね、ハツお前さっていうたびにハツが来るからすげえ困ります。ピンピン君です。よろしくお願いします。やっぱハツしか食べれないじゃん。そうなんですよ。やっぱ話をしてて、でもやっぱさ、それはハツが間違ってんじゃないとか言うたびに、お渡ししましたって言われて、焼き終わってやっとこうやって他の食えるなと思うたびに、でもさ、やっぱハツの言ってることってさ、お渡ししましたって、もう永遠それが続くというですね。やばい、はい、焼肉屋さんにハツは連れてっちゃダメです。はい、そうですね。はい、なるべく違う方と行きたいと思います。はい、はい、そんな感じで今日もよろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いします。それでは、ピン君、今日のテーマお願いします。はい、今日の企画はこちらです。ジャンキー、桜井翔一会長に会ってきたよ、その6。わー、なんと長いこと続いてまいりました桜井会長とのお話を振り返るこの企画、今回が最終回でございます。最終回、いやー、いろんなお話を聞けましたね。こんなに長く話をしていたんだと思うと、はい、深い深い。いや、本当にこんなね、話してくれて、うん、マジ優しかったですよね。いや、本当に優しい方でしたね。自分のことから、家族のことから、うん、好きなスイーツから相撲まで、いろんなことを思い返すといろんなことしてきましたね。いろんなことしましたね。はい、すごかったですね、うん、大サービスを受けました。はい、はい、さあ、そんな、動画の今回は一番最後ということで、まあ、前回第5回分の最後のところでもう収録、取材はほぼほぼ終わったんですけども、はい、その後にですね、まあ、さらにちょっとおまけ的にいろんなお話をいただいていたので、うん、そちらの方もですね、ちょっと振り返っていきたいと、はい、思います。はい、そして、こちらも今回オーディオコメンタリー形式で近代麻雀編集長の星野さんにも来ていただいております。よろしくお願いします。はい、お願いします。お願いします。今回最後にどのようなお話が聞けたかというのを楽しみにしていただきたいと思います。はい、それでは動画に参りましょう。どうぞ。すいません、なくなりました。申し訳ない。ありがとうございました。本当にたくさんのお話、はい、まさかちょっとあのさばき的なさばきやっていただけるとちょっとはい、だってほら、はい、今持ってきてるランダリーシャワーあるじゃん。はい、シャワー取ってる。お、あ、はいよ。ついにはいを持っていただいて、うん、握らないんですよ、うん、落ちない。脳からもらえないよ。欲張りも欲張り。どうやって持ってんのこれ。回転させてごらん。回転寝てるもんでしょ。これを起こすもんでしょ。回転って言われてる。はい、寝てるものを起こすのが回転。麻雀じゃない。山の上で寝てる。ベッドの上で。1段ベッド、2段ベッドか。下上ある。なあ、このベッド寝てんだよ。貧しい生活してやがんだよ。起こしてあげなきゃ。あ、でも。起こしてあげなきゃ。起こしてあげなきゃ。起こしてあげなきゃ。そうじゃない。このままここだったらこう来て、これわかんないですよね、はい、どうなってるのか。結構使ったり、なんかしないと無理やり起こしてるから。星野さんが挑戦してもらった。すいません。急に緊張しますよね。どうしても寝てるものを起こそうとするとひねっちゃうんですよ。はい、見てると簡単そうにできそうなんだけど、できそうなんだけど、できないんですよ。すごいですよね。私置いてるだけだからね。この所作が本当にすごいな。それ置いてるだろ。置いてる。置いてる。うん、置いてるは違う。切る。切らないって。こちらのそれ置いてる。
ってくるのは沖とかぶせってるの手がほら確かに今かぶしてます。そう隣の人がすぐ見えない。そうですね、これすぐ、ね、時間食っちゃうよ。だから4時間もかっちゃう。4時間は言われるすぐ見えるように切ったぐらいすぐ見える。サブ確かにすぐ見えるんだよね。すごい天津だみたいに見えちゃう。あなたは俺はあなたのために打つの、うん、あなたは困ったために打つの、困ったために打つの、困ったために水を流さないように、汚さないように。よどみがないんですね、よどみがないんですね、その中に、うん、だけどお前がいくら綺麗に打つこの人がうんこしたりとか、この人がゲロしたとか聞いちゃうから汚くなっちゃう。だってさ、あれ麻雀解説じゃないけどよ、リーチとかみんなかけてすよ、あ、これだよね、リアイですねとか言ってんじゃん。言ってますね。あのぐらいしか当たり入ってへんだからよ、うん、そうですね。そうだよ、うん、そんなのに何でも何もかもかめ止めてってどうするんだよ。転がっても当たるの2枚だけとか4枚とかってなって左手でやってる。私ヘッドで左手でやってます、うん、なんで右手やらない、書くときは左です。あ、右手だ、うん、やりにくいっすよね、うん、一挙はやっぱやりにくいっすよ。やりにくいです。ここはあるじゃん、はい、ここはあるけど上から顔を抜いて、それが上から乗っかかるとこうやってすごいですよね、なんで私が見たい。これは登場するあーできるほど本が好きな完璧にこの手に打ってる気がする。そうなんですね、みんなやっぱ癖が取れない。大体何こんなこと言えないように考え抜いた結果の持ち場です。肘はすごい、これはここからここに置いていて、ここの状態から出てくる。これは前に出ない。これは少し見込みます。できました。すごい動いた。これ見てすごい。これはこういう動きになる。でもすごい自然ですよね。動かしているよりそっちの方が全然自然だし、私のこっちから全然見えます。はい、うん、前のこれ積まれ方も全部あるんだよ、こういうふうに自分の横にあるじゃん、こうやって、はい、自分の前のタイミングこうやってやるんだよ、はい、こうやってどうやって積むのかって、ここを積まれちゃう。あ、そうなんですか。こうやって積むのかも、深くここに用意だ、用意どんどん、そうすると切る用意ができてるじゃん、うん、
戻してくることないでしょ。そうですね、はい、だから場所によって取り方も全部ある。所作がある、うん、そうだろう。誰も教えてくれないんだ、プロの人たち。確かに教えてもらったことないです、ね、麻雀を始めたこと。分かればいいじゃん、うん、手作りする、計算の話そんなことなったら全然できないけど、ね、あいつもできないから、うん、武道みたいなものなのかなって思って、なんか剣道とかで所作あるじゃないですか。麻雀だってあるから、麻雀のある、言い方は失礼ですけど、麻雀道なんですか。華道とか書道の部分みたいな道って、まあ、道場って言ってましたけど、まあ、まあ、そういうことですね、うん、だから道場ですね、絶対肘とか剣道とか、うん、久々に見ました、会長の終わりさばきしばらく見たことない。テレビで見ただけだったからすごいなと思って感動しました。はい。これやっぱり見た。なんかいっぱい灰がジャラジャラってなってて。それイカ様じゃないですか。あれね、静かですね。なんか一日やってシュッてやったら全部掃除になってるやつ。うん。うん、これはダメ。ハイを見なくてやってたんですけど、ハイを見ないでやると何を見てやってるんですか。感覚的に何か分かってる、うん、尋常じゃねえ、マージャンの打ち方の中の天然の中のハイをできるようになればいい。自分が会話してくれればいい。持ってくるのとかはその中全部含めて会話が残るんです。だから上手同士でやってると会話できるんです。だからそこにヘボが一人入っちゃうと会話にならないじゃない、ね、グッという気持ちになってグググググ頭いい人たちの中に頭なんて言うんでしょう、例え、うん、ということは求められて無理だよ。社会生活がもうすでにそうじゃないから、調子のけたと言い上がんなさいとか、そうですね、うん、疲れたから私寝たふりするとかさ、年寄りが来たってさ、ゆっくり譲らないとかさ、うん、そんなこと平気でやってるじゃない、うん、平気でとか、うん、なんていうの、携帯見ながら相手に向かいしてるとか、うん、これなんか電車乗ったらさ、ちょっと見抜きに入れてで、そこで入ってきた方の中に、うん、汗が悪い方、妊婦の方、うん、で、老人の方、いないからって言われて確認する、うん、で、俺なんか出前の人が言ったら、どうぞ、押さえてくださいって言って、俺の方が足が上だったよ、ね、そこに悪いガキが、この5人ぐらいで並んで1人と座ったりして、どんどん俺頭引っ張ったり、バシーこのな、お前も早く普通言えないよ、相手より5人で言うから、うん、怖いですって思ってる、怖いでしょ、本当にいいニュース足組んでる、寝込んでる電車で足組んでる、お兄さん足っつってまあまあそうですね、うん、すいませんやっぱりね、こうやって持ってると閉じてたなんか真っ先にバーって行ってすごい人並ばれるときじゃん、ヤンクさんとか並ばれる、そうすると必ず最初の顔見てやる絶対見てくんない退屈だから、人悪いときに柄悪いの見つけちゃうみたいな絶対見てくんない目合わせないと思う、目合わせないよ、うん、
基本おっかねですから会長おっかね。いや、それとも一回だとしたら優しい顔はできるけど、うん、優しい顔できるんだけど、まあ、ちょっとそういうのできる、そのことはほとんどないですね。今ほど分かんないから、うん、なんかミスが起こることないし、失敗だミスだ間違いが起こったと俺は怒ったもんじゃない、うん、マジャじゃないよ、いろんなことに対して変わらないで、立ちが悪いやつ、立ちが悪いやつ、それではちょっとやだなぁ。時々怖い人は、それは俺の本読んで助かりましたって来る人は大体怖いよ。俺の顔見た瞬間泣くからね。やっとお会いできましたって。羽生さんですら、俺のとこしたら40ですよ。もっと若い時から俺のことをそこに来たかったんだって、はい、でも自分は40になれば絶対何かそこに行っちゃいけない、うん、40になりましたからって言ってた、はい、本さんとかボードある程度打てる人は俺なんかで話するとダウトみんな降りるんだって、まあ、桜井会長の話が出てくるとみんなダウト降りるんだよ。マージャン界だみんな降りるやついねえしねえやんマージャン界の場合俺なんか炭鉱だからね、上の炭鉱だけど、あと石、靴の中の石みたいなもん痛いやつすごい、これだけいろいろお話をさせていただいた結果、なんだこれって確かにこの番組だったんでしょう。はい、なんだこれ、いろいろ動かしスイーツ聞くわ、マージャン聞くわ、いやでも盛りだくさんでしたが、はい、これをいろんな人にちょっと見ていただきたいので、はい、ご視聴させていただきます。今日は桜井さんありがとうございました。ありがとうございました。さあ、ということでですね、はい、はい、まあ、最後になんか自分のことをですね、目の上のタンコブタなんてことを自分のことを皮肉られたりもしていましたけども、もう全部総合して聞いた上でやっぱこの溢れんばかりの麻雀愛といいますか、すごいですよね、うん、やっぱこの麻雀牌ですら最初の所作でさ、そうですけど掴まないですもんね。掴んでないんですよね、はい、そうなんですよ。もう掴むこと自体が無駄だっていうことを最初に言ってた通り、麻雀牌も掴まないで置くでもないですよね、起こしてあげる、うん、で、会話を聞くであるとか、多分もう麻雀牌ですらファミリーなんでしょうね、うんうん、もうそこまでいけるっていうのはやっぱ本当に達人、まあ、達人という言い方が正解なのか分からないですけども、すごいところにいらっしゃるんだろうなと、うん、っていうことすら分かる、やっぱあの麻雀牌のあの持ち方はすごいですよね。すごいですね、牌を触ってるっていう会長なかなかないんですね。ないですね、はい、久々に見ました。星野さんが久々に見たっていうことは、動画で見た上でも久々だっていうことですから、うん、やっぱりこれはより多くの人に見てほしいですよね。はい、はい、こんなにサービス精神旺盛なんだっていう、はい、感じでしたから、ジャンキーすごい、ジャンキーすごいですね、うん、本当にすごいと思います。そんなですね、ジャンキーがすごいんだぞっていうのが分かるのが最後のおまけです、はい、これ全部終わったときにですね、まだおまけのおまけがあるんですよ。これ最後にそのおまけを見てですね、どれだけすごいかっていうのを確認してみましょう、はい、はい、ということでおまけの映像がこちらです。泣いてるよ、これは泣いてる、へぇ、これはいいけど、そういうとこに泣いてる、泣いてる、何に泣いてるか、分かんない、これ悲しいじゃん、あ、これいなくなった、こっちも、両方なくなる、体がなくなる、全然痛くない、すごい、すごすぎ、こっちも直すんだろう、わかるよ、うん、わかるよ、わかるよ、だからそうです、片方だけですよ、流れてるって、これも、あ、流れ、流れで直してるから、一箇所直すと、ここも直す、一箇所でいいですね、これもすごすぎる、何なんだろうね、今度すごいことができるんだ、すごいですね、すごいです、
ユナの一言に集約された、うん、ジャンキってすごいです、ね、ジャンキってすごいですジャンキってすごいですジャンキってすごいですジャンキってすごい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 ジャンキってこれはもうすごい今すごいもう一回ちょっといただいてもいいですか。ジャンキってすごいんだよ。そこ欲しい。あのね、ジャンキってね、すごいね。言っていただきました。あのクリアは俺の中でこれぐらい。ジャンキってね、こうじゃなくて子供であるんだ。子供の方が君だけを体験したでしょ。はい、しました。すごい。ね、皆さんこの麻雀でこのぐらいのところでもガシャガシャやってやがって、プロの人はこのぐらいだよ。俺このぐらいあると思うよ、麻雀で。でもそれ以外のそれ以外の麻雀の以外のすごいなんかある。それがすごいって言っちゃったけど、なんか自分で不思議だ。計り知れない、計り知れない。全部誰かに習ったことじゃない。今のこれもですか？当たり前だよ、誰にもならない。全部自分が自然にそういう風にしたらこうなるんじゃないかなと思ってなっちゃうだけだ。これ最初サインいただいてください。プレゼント。あんた俺にくれたんじゃない？いや、でも、いや、いいんだよ。してくれるんだったら全然あげます。持ち上げます。いやもう来ていただけるんだったら、もうじゃあこっちにサインを。わらジャンキという、書いてもらってしまいましたよ。書いていただきました、サインを。いただきました。俺ってすごい、いただきました。ありがとうございます。さあ、ということでですね、はい、はい、一番最後にですね、渚さんの、肩を治療しサインをいただきということで。そうだったんです。私肩が、はい、こう両肩慢性的に痛くて、はい、もう本当にもう神経院に通ってるぐらいやばかったんですけど、はい、なるほど。はい、なんかまあ、そこの悪いところっていうのも流れが滞ってるから悪いっていう話をされて、でこう流れを通すっていうことをやってもらったんですよ、はい、そしたら、はい、なんかすごい軽くなって。すごいですね。治ったんですよ。治るんですもんね、はい、なんですけど、はい、実は、はい、その後、はい、左の、はい、はい、左の首から肩が、はい、なんか、はい、尋常じゃないほど痛かった。今ですか？で、右治ったんですよ。右治りました。右治ったんです。で、そう、はい、両方治ったと思ったら、はい、右はでも、はい、おかげで完治したんですよ、はい、で、その分が左。あ、右ゼロ左2倍みたいになったんですね。そう、それは、なんでしょうね、その流れが良くなった分、うん、じゃあ、力が強すぎて左に溜まったのかもしれない。もしかしたら、桜井さん助けて。あ、ごめん、第二肩痛いっす。第2弾、ガリガリ君を持って第2弾行きましょう。、はい、ちょっと直してもらえませんか。夏の陣、夏の陣。ガリガリ君を持って肩直してもらって一緒に海に行きましょう。そうですね、はい、肩直してください。肩直してください。はい、もう麻雀の話たくさん聞きました。ありがとうございました。肩直してくださいということですね。分かりました。どれだけ自分勝手な一段。いや、でも、まあ、素晴らしいお話いっぱい聞きまして、はい、もう家庭では50年間無敗、うん、ジャンキってすごい、うん、ガリガリ君が好き、うん、この3つは覚えていただきたいと思います、皆さん。はい、はい、いや、とてもなんか実りのあるね、ロケでしたね。はい、うん、そうですよね、はい、そして最後、はい、なんか T シャツにサインもらってませんでした？そうなんですよ、 T シャツにサインをもらったんですよ。はい、ジャンキ桜井会長のサイン入り T シャツをどうします？渚さん、プレゼント的な感じします？どうします？どうします？じゃあ
ゃあ着て帰ろうかな。わあ自慢してね。というわけにはいかないじゃないですか、ね、はい、やっぱりねこれはもう記念として。そうですね、うん、やっぱじゃあここはプレゼントにいたしましょう。はい、はい、ジャンキー T シャツです。はい、はい、ジャンキー俺ってすごいいい言葉ですね。さあこちらの T シャツを、マージャン遊戯王を見ていただいている視聴者の方1名の方にプレゼントしようと思います。はい、はい、細かい応募方法などは概要欄を見ていただいて、はい、確認していただければと思います。はい、ツイッターでもねフォローリツイートキャンペーンのね行おうと思いますので、はい、ぜひ皆さん感想などもお寄せいただければと思います。はい、今回の動画の感想などお寄せいただければと思います。そして今のお話を一個一個区切りましたけれども、はい、もうコメンタリーとかなしでフルで聞いてみたいと思う方は、今の1段から6段までの全ての会話をつなげたフルバージョンですね、オーディオコメンタリーなしのフルバージョンを、動画で後ほど改めて上げさせていただきますので、そちらの方を確認していただければと思います。はい、改めてじっくり、桜井会長のお話など聞いていただければと思います。はい、では我々は夏の陣に向けて夏に向けて改めてちょっと丹田を鍛え丹田を鍛えてですね、はい、また、お会いできればなという感じでございます。はい、ということで、長い間第6弾までですね見ていただきましてありがとうございました。ありがとうございました。またロケには行きたいと思います。まあ、いろんなところでロケに行きましょう。はい、はい、ということで引き続きよろしくお願いいたします。今日はここまで。またね。